これでエンジン上下ですね。それで、仮幅で。で、石の多いところは上面にしてください。で、これが、高速と低速。これで。で、これは自動クルーズになるので、これはもうほとんど触らないでほしい。で、どういうところでこれを押して、こうすると、もうずーっと動いてしまうんですよ。で、これ故障した後間違えられる方がおられるので、お気をつけください。